この事件は、1972年9月5日に、西ドイツのミュンヘンで、パレスチナ武装組織、黒い9月により行われたテロ事件です。実行グループの名前から、黒い9月事件とも呼ばれています。オリンピック開催中に発生し、イスラエルのアスリート11名が殺害された事件として知られる。1972年8月26日から9月11日にかけて開催されていたオリンピックの選手村に9月5日4時40分頃、パレスチナのテロリスト組織、黒い9月のメンバー8名が敷地のフェンスを乗り越えて侵入した。この時、彼らがフェンスを乗り越えるのを目撃している警備員がいたが、夜間に外出した選手たちが人目を忍んで戻ってきただけだと思い、気に留めなかったという。イスラエル選手団の宿舎を発見したメンバーは、持ち込んだ AK-47 等の自動小銃や手榴弾などで武装、覆面した上で、午前4時頃に、選手村内のイスラエル選手団宿舎へ突入した。犯人グループは、上階のイスラエル選手団居住フロアに侵入し、抵抗したユダヤ系アメリカ人選手とレスリングコーチのモシェ・ワインバーグの2名を殺害し、死亡したワインバーグを庭先に放置した後、9名を人質に取った。なお、この襲撃時に1人は窓から飛び出して脱出しており、彼が一時拘束された中での唯一の生存者である。午前5時30分頃、巡回していた警察官がワインバーグの遺体を発見する。その際に立てこもる黒い9月側に気づき、事件が発覚した。黒い9月の選挙部隊は、宿舎から2ページの宣言文からなる、犯行声明を警察側へ投げ入れ、イスラエルに収監されているパレスチナ人のほか、日本赤軍の岡本公三や、ドイツ国内で収監中のドイツ赤軍幹部など234名を午前9時までに解放するよう要求した。この事件は、午前6時20分には、テレビの生中継で報道が始まり、事件の最後まで実況中継されることとなった。地元警察は、やむを得ず時間稼ぎのため交渉を行うことにした。午前8時45分頃、ミュンヘン警察本部長は、オリンピック関係者2人と共に玄関先で、選挙部隊のリーダーと交渉を行い、まだ、イスラエル当局と協議中であることにし、期限を午後0時にまで延長させた。ただし、解放されなければ、人質2人を射殺する条件であった。西ドイツは、事件発覚直後からイスラエルとの交渉を開始していたが、イスラエルの首相ゴルダ・メアは、この要求を拒否するとともに、イスラエル国防軍部隊による事態解決を西ドイツに打診するが、西ドイツの法律は、外国軍の国内での活動を制限していたこともあり、西ドイツ側は自国で対応するとして拒否していたようです。これにより、西ドイツ当局は、交渉による解決を一切断念することに追い込まれ、武力のみの解決を強要されることになった。しかし、この時点では、当局側は、選挙部隊の正確な人数を把握していなかったため、イスラエルと交渉中であると騙し何度も、期限延長させていた。午後5時頃、当局側は、オリンピック関係者を人質の確認と称して宿舎へ潜入させることに成功した。このオリンピック関係者がその時見た、選挙部隊のメンバーの人数は5人であることから、当局側は5人と断定して、突入の準備を行い、地元警察側に突入部隊を編成して、突入直前まで行ったが、テレビやラジオで実況中継されていたため、テレビを見ていた選挙部隊に気がつかれてしまい中止することになった。その後、交渉が行われ、選挙部隊は飛行機でエジプトの首都カイロへ脱出することを要求し、当局はそれに合意した。午後10時頃、選挙部隊と人質は、宿舎の地下から当局が用意したバスで宿舎から200メートル離れた草地へ移動。そこから2機のヘリコプターで空港まで行き、その後は用意された飛行機に乗り移って国外に脱出する手はずであった。
だがこれは、表向きの話で、実際はバスでの移動途中、もしくは空港で、犯人グループを狙撃し、人質を解放する計画であった。午後10時30分、選挙部隊と人質を乗せたヘリコプターが、フュルステンフェルトブルック空軍基地に着陸した。基地には、選挙部隊を狙撃するために、警察官が待ち構えていた。狙撃する警察官は軽装で H&KG3 アサルトライフルの一般警察用モデルを使用し、管制塔バルコニーに3人と滑走路上に2人が向かい合うように配置されていた。選挙部隊のリーダーと副リーダーは安全の確認のために用意されたルフトハンザドイツ航空のボーイング727へ入った。事前の計画では機内に警察官を配置して待ち伏せを行う予定であったが、直前で孔明事件が発生したために機内には誰もおらず、2名は案内役すらいないことを不審に思い、ヘリコプターへ走って逃げ戻った。その時、滑走路上の狙撃手の一人が発砲し、副リーダーは太ももを負傷したが、リーダーがヘリコプターまでたどり着き、警官側に応射した。これに対し警官側も応戦を始め、銃撃戦になった。選挙部隊はヘリコプターに立てこもり、狙撃手として配置されていた警官隊は、装備が不十分なため応援部隊を待つことにした。空港周辺に詰めかけたマスコミと野じ馬による交通渋滞に阻まれて到着が大幅に遅れた応援部隊は、事態がほぼ収束した午後11時30分頃、ようやく現場に到着した。最終的にゲリラの一人が手投げ弾で自爆し、人質が乗ったヘリコプターが爆発、炎上した。人質たちは両手を後ろ手に縛られ、目隠しのまま数珠つなぎにされていたため逃げることができなかった。結果的に人質9名全員と警察官1名が死亡するなどして事件は終結した。犯人側は8名のうちリーダーを含む5名が死亡。残りの3名は逃走を図るが、その後逮捕された。イスラエルでは、オリンピックの中止を求めるデモも起きたが、反ユダヤ的言動で知られたアベリー・ブランデージ IOC 会長の命令により続行が支持された。9月6日午前10時からオリンピックスタジアムで8万人の観衆を集めてイスラエル選手団の追悼式が行われた。同日午後4時50分、オリンピックは34時間ぶりに再開されたという。